アメリカに続いて、中米のグアテマラがイラエルにある大使館をエルサレムに移転、ると表明したことについてイスラエルが、意を表す一方、パレスチナ側は、国際法、違反する行為に加担するものだなどと、罰を強めています。中米のグアテマは、4日、現在、イスラエルのテルアビに、ル大使館を帰属をめぐってイスラエル、とパレスチナの主張が対立しているエルレムに移転する方針を明らかにしました。アメリカのトランプ大統領が今月6日内容の決定をして以降、これに続く。タクにはグアテマラが初めてです。ラルノ・ネタニヤフ首相は25日、エルレで開かれた与党の会合で、グアテマのラレス大統領に神のご加護がありまようにと伝えたいと述べて、謝意を表した上で、今後、より多くの国が大使館を、ルサレムに移転してくれるだろうとの、アメリカに追随する動きが広がること、期待を示しました。一方、パレスチナ側、自治評議会のバルグーティ議員が2日、AP 通信の取材に対し、グアテマラ、機は国際法に違反する行為に加担する、のだと述べ、非難しました。その、21日の国連総会で、エルサレムの意変更は無効だとする決議が賛成を、で、託されたことを念頭に、大多数の国、